1時ですがおやつです。ラジオ機の皆さんの知っているおいしいおいしいグルメ、川島アミルさんに教えてやってください。食べさせてやってください。下町グルメ選手権。さあ皆さんから、ここのコロッケが美味しいよと、ここのクリームパンが美味しいんですよと、ここのシューマイが美味しいですよ、ここのおこわが美味しいんですよ、ここの和菓子が美味しいんですよ、皆さんのお近くに必ずそういうお店があるはずなんです、はい、私お抱えのこのお店、そうです、よかったらそこを教えてもらえませんかとお願いしておりますが、今週は東大阪市にお住まいの富代さんからいただきました、はい、ご推薦の品でございます。ありがとうございます。私のおすすめはケーキ屋さんなんです、うん、ケーキ屋さんは洋菓子の、キヌタというところなんですが、キヌタ、東大阪のキャラクターが印刷されているクッキーとか、デコレーションケーキ、その他にもいろいろ販売されてるんです。一度ラジオで紹介してくださいというふうに、富代さんからこんなふうなお便りいただきました、はい、早速おやつ娘の四方かなさんに買いに行ってもらいました。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。はい、今日は東大阪市にあります菓子坊キヌタさんというところに行ってきました。このキヌタというのはひらがななんですか？そうです、ひらがなでキヌタさん、キヌタですね。はい、東大阪ということですが、東大阪広いんですけれども、どのあたりにあるお店なんでしょうか？はい、近鉄奈良線の河内小坂駅、はい、はい、降りていただきまして10分ほど南に歩いたところにあります。近鉄の河内小坂、小坂の駅ですね、はい、小坂の駅から南の方へ歩いていくというわけですね、はい、はい、南の方の出口出ていただいたら、あの商店街のアーケードになっている通りと、はい、あともう一つ、あのアーケードにはなってないんですけど、商店が並んでいる通りがあります、でこっちの、 あのアーケード屋根になってない方の通りですね、なってない方、はい、の通りをまっすぐ歩いていっていただきますと、途中からあの商店街のような感じではなくなってくるんですけれども、まだまだずっと行っていただいて、はい、はい、まあ、10分弱ぐらい歩いていただいたところに見えてまいります。だからそのままもう真南にずっと下がっていけばいい感じですね。はい、信号がありますので、そこをあの横断歩道渡って、その道なりにずっと進んでください。歩いて10分ぐらいまっすぐ、そうですね、歩いていくと、はい、どんな感じの外観なんですか？外観はあのこじんまりとした感じのお店ではあるんですけれども、はい、あのお菓子屋さんっていうのが一目で分かるように、あのいろんなお菓子の写真が飾ってあったりとか、可愛らしいお店になってまして、なるほど、はい、で中入っていただくと一番最初にやっぱり目につくのが、あのクッキーなんですね。やっぱクッキーなんですね。推しなんですね、クッキー、はい、でちょっと変わったクッキーで、最近あのケーキとかいろいろデコレーションで書いてもらったりとかはあるんですけど、ありますね、写真がプリントされたクッキーっていうのが、クッキーにプリントされてるんですか？そうなんです。クッキー自体にプリントしてるんですか？はい、この方、お便りいただいた方は何ですか、東大阪のキャラクターですか、はい、印刷されているクッキーがあるというふうに書いてありましたけれども、はい、そういうものが印刷されてるわけですか？そうなんです。もともと一番最初はこの東大阪 あのラグビーで有名な地域なので、はいはい、そうですね、そのラグビーのトライ君っていうキャラクターがいるんですね、ええ、はい、でこのトライ君のクッキーを作ってみようかっていうので作られたところからスタートして、ええ、でもまあ、 あの印刷ですので皆さんからこういただいた写真のデータとかを印刷してそのまま印刷するわけですか？はい、されてまして、でデータ持っていたそのままそれをコピーする感じで、そうなんです、クッキーの上に、不思議、そうなんですか、はい、もちろん食べられる色素で印刷がされてるので、そのまま安心して食べてもらえる安心した、そうです、そうです、はい、でもあのちょっと本当にびっくりしてしまうぐらいリアルな写真なので、まずはちょっと見ていただいて、これですか、赤い箱が出てきました、はい、今日ね、分かっててもたまたまニュースのちょっとスタジオ出て見ようかなと、見たらダメって言われましていや、今初めて、はい、その見てびっくりする姿を楽しみに買ってくださる方が多いので、今紐解きますね、はい、私もびっくりする顔が見たい、はい、オープン、何何、んえこれ、これ、おー、そしてこれ、ラジオ大阪の、うわー、原田俊春クッキーちょっと待ってね、ちょっと待ってね、これ、はい、これ、あ、私のクッキー美味しそう、私の方が、はい、斉藤幸乃ちゃんとか全員の大西ゆかりクッキー、なんかディープな味がそうですねなんとおやつ娘の、あ、そうなんですよ、かなちゃん、これはびっくり、あの、リアルというか、はい、
ちょっとね食べにくいですよね鮮明すぎて多分うちのタイムテーブルで、はい、番組表に載っている写真をそのままここへデータで持っていって、うん、それを多分このクッキーに表現してるはずなんですよ、今手島プロデューサーが何の迷いもなく原田さんの頭から行きましたよすいません今、頭完全にかぶられました、で顔半分もうないです悪い顔しながら私の顔あ全部食べました全部行きましたよ全部私を食べました誰食べますかいやなんか これ食べにくいですよね、想像していたよりも、はい、もうずっとずっと鮮明で、ものすごい鮮明ですだからあの食べられますって あえて言わないとちょっとドキッとしてしまうぐらい鮮明、じゃあ私今偶然大西ゆかりさんを持ってるので大西ゆかりさんを食べようかどうぞ偶然ですけど大西さん食べられますよ奥さんが食べますよちょっと待ってちょっと開けるとこがあれ何ですか開けるとこがどこあるでしょう、はであれここに矢印ありますもんどこ矢印あるところから剥がしてはいこうから今歯で開けた開きました歯でも開けてくださいすいませんいやこれ驚きですね全部あのうちのアシスタントの皆さんのちょっとクッキーって丸みがあるから余計に立体感があるんですよ、はい、顔に、はいはい、大西ゆかりさんいただきます、はい、食べますよすいません大西ゆかりさんを食べますよはいうん、うん、ゆかりさんバターが効いてるまあちょっと濃いめの味付けです、バターがしっかり効いてて美味しいです大西さん自身がまあ濃いめの味付けなんでゆかりさん美味しい、うん、あれこれどっから赤い赤いあれありがとうございます開けていただきましてちょっと待って、はい、全然神中ちゃん挟んあ、出た開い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 た作っといたよかった、はい、すいません、はい、じゃあ年春クッキー出てきました、はいはい私自身を、はい、じゃあいただきたいと思います共食いです本当に写真が鮮明です驚くぐらい、いただきます ねなんか食べづらいですね食べづらいクッキーの原田さんと見つめ合う時間を言ってください下からいきましょう顔残ってますねまだおいしい、ね、濃厚すっごく濃厚ですよね濃厚濃厚、うんうん、ちょっとあのバターの塩かなちょっと聞いてて塩感がありますねありますよね、うん、塩感がありますねうん、うんうん、サクサクだね、うん、味もしっかり美味しいしっかりしてますわ味自体がおつしっかりしますわ受賞店、うん、東大阪商工会議所、うんうん、特徴ある店表彰っていうシールが貼られてますそうなんですよ面白いトライ君もそうなんですけれども、はいうん、あの東大阪の八景を、うん、あの印刷したものを作っておられて、はいはい、これをあの、まあ、お土産用に詰め合わせたセットで売っておられるんですね、まあ、東大阪の八景言われてもどこにその景色あるのかよくわからない高校だとか、ね、一つも思い浮かばないこの方東大阪の高校出てはるんですごめんなさい花子出てはるんですよ一つも出てこなかったですラグビーボールとか、まあ、お花とかお花とか、はい、市のお花とか桃とか特産物とかが印刷されたものを、まあ、お土産にっていうことでこれであの表彰をもらっておられるそうです、しかしこのクッキーはよくできてますね驚きのクッキーでしたこんなに鮮やかに写されると思わなかったその他にもこれは何ですか、はい、これがですね、もちパイというものなんですがもちパイはい餅が中に入ってるそういうことなんですか実際ちょっと変わったものなので食べてみてください重たいですこれ割と小さなもんなんですが持ちますとずっしりと外は食べてみてくださいパイなんですパイ生地になってますからうん、うん、ポロポロポロっと口からそのパイ生地のうわどうしたこれもよくバターを贅沢に使ってあってやっぱここはバターとか、うん、その辺のいわゆる濃い感じしっかりした味付けでもしつこくないいただきますうんあんこなんかあんこ、はい、こっちは芋そうですさつまいもあんとさつまいも粒あんと2種類になってますこのパイ生地もものすごい濃厚なパイ生地ですねうん、うんうん、しっかりバターを使って私はあんが中に入ってますがあんとこのパイ生地が見事に合ってますわいやさつまいもも負けてませんいやこのあんが
れは美味しい。このあんことのこのパイのこの、うんうん、包んでるこの外側とのこの相性の良さというのは抜群ですわ。これ美味しい。餅の要素は分かりました。餅の要素分かりました。はい、これだからあのあんです、ね、真ん中の方に餅あるんですね。あんに牛皮を一回包んだ状態で、うん、大福みたいにしてあって、うんうん、それをまたパイに包んでおられるというもので、もともとあの店主さん、これから電話出ていただくんですけれども、うん、オーナーさんが和菓子屋さんの娘さんだったので、うん、だから和と洋をちょっとコラボしてみようということで。そうなんですよ、これお茶にも合いそうな、コーヒーにも合いそうな、うん、ね、ちょうど中間で美味しい、ようできてますわ。この取り合わせは最高ですわ。今日はどなたが、はい、オーナーの辻きぬこさんとお電話がつながっています。きぬこさん、はい、こんにちは。こんにちは。今いただいております。ありがとうございます。美味しいですわ。盛り上がってるみたいで。盛り上がりました。盛り上がってますよ。これまず写真でびっくりしました、うん、はい。これは例えばそういうデータを持っていったらこういうクッキーは作ってもらえるんですね、はい、あ、そうですね、ホームページの方から申し込みしていただいて、うん、でまたデータの方も、添付はできないんですけれども、ええ、そこに書いてあるところに送っていただいたら、うん、店に、来なくてもさせていただいてるんですけれども。そうか、送ってくれはるわけですね、うん、こういうクッキーをね、はい、なるほど、はい、まあ、今一応信用取引です。なるほど。はい、はい、なんかのお礼にね、ちょっと記念のパーティーの引き出物みたいなとかね、うん、おじいちゃんの誕生日に孫の写真とかね。どういう依頼があります、こういう写真をクッキーの上に。写真は、うん、おばあちゃんのベージュをみんなで親戚集まるんで、写真ケーキと同じに、それ同じケーキクッキーを作ってもらってみんなにこう分けたりとか。みんなにおばあちゃんの顔のクッキーを分ける、はい、セブンイレブンさんの開店するっていうんで、うん、友達にあげたりとか。へー。その開店される友達に手作り自分でイラスト描いて、うん、はい、あ、そうか、自分のイラストも載せてもらえんねや。焼いたり、はあ、子供の絵とかね。あ、そうです、何でも車の絵とか、それとかそうですね、ケーキの方では告白ケーキと言って、はい、そのケーキの表に結婚してくださいって。いや、いや、ケーキを誕生日おめでとうの横に結婚してくださいって。そんなん作らはったんですか。はい、うわ、え、その人うまいこと言ったんですか。さあ、それちょっとわからないでもなんかすごい良さそうな彼氏だったんで、ええ、はい、それはうまいこと言ってほしいですよね。もらった方も嬉しいやろなと思って。これじゃあプロポーズにも使えるというわけですか。そうですね、ちょっとこうシャイな人は、そこに代わりに書かせていただいて、印刷させていただいて、で彼女と彼のすごくええ写真を持ってこられて、はい、で横にサラサラと、はい、結婚してくださいと、はい、こういう使い方もできるそうです。いや、こんなんできるんやと思って。あ、それはお客さんが考えはったわけですね。そうですね、びっくりさせられますね。へえ、はい、いろんな、はい、ことがありますね。ここの店はいろんな使い方がこれできますね、うんうん、はい、5周年記念とか、お店のね、だから5周年記念の、これはクッキーなんですけど、うん、まあ、お客さんかな、スタッフかな、うん、わーっと一遍に移して、でお客様に配られたりとか。なるほど。これちなみにクッキー1枚おいくらするんですか。クッキーは、うん、185円で税込み200円、はい、税込み200円でこの自分の写真入りのとか、はい、イラスト入り、自分が、はい、書きたいものを上にちゃんと書いて、はい、印刷して、はい、クッキーを作ってくれはると。もう世界に1個だけ。そういうことですね。10枚からになってます。10枚からね、はい、で1枚だと一応その1枚でもできるんですけれども、うんうん、その写真クッキーのお値段200円プラス500円加工料としていただいてます、うん、だからやっぱり10枚以下は、はい、10枚作らな損やということですね。わ、はいはい、かりました。いただいたら、はい、お得かと思いますね。税込みで1枚200円になる、こういう使い方もできるという。で、はい、餅パイもいただきましたが、これもクッキーもそうですが、非常にみんな濃厚になかなか出来上がってますね。あ、そうですね、うん、すみません、いらっしゃいませ。あ、今お客さん来はった。ですね、そうそう、バターが一応たくさん、はい、はい、よろしいですか。大丈夫ですよ、大丈夫です。切りますよ別に、うん、はい、バター 100% に、はい、
こだわるというか、はい。わかりました。ありがとうございます。はい、お客さん来られたんで、そっち接客してください。いや、ちょっと待っていただいてるんで、はい、大丈夫です。構いませんか、構いませんか。はい。まあ、その他にもいろんな、エクレアなんかも、こちら持ってきていただいてるんですが。それはね、夏が暑すぎて、だからケーキがだれるじゃないですか。はい。それで、そのエクレアは後ろに穴を開けてあるんで、そのクリームが出ないんですね、食べるときに。あ、本当、穴開いてるわ。はい。それで、冷凍しても美味しいんです。いや、冷凍できるエクレア。はい。で、冷凍して、で、次の日食べていただいても十分耐えれるというか、味が、はい。わかりました。はい。濃厚なので。美味しい。そうですね。ちょ、食べさせて。なんだろう、こっちの味は。3種類、それ。なんか、アーモンドが上乗ってるやつは、中身の。あ、それはね、プラリネという、アーモンドをキャラメリゼして、粉にして、その、液体にしたものが入ってるんです。ちなみに、このエクレア1本なもちろん、かなり大きめ。185円ね。覚えやすいように。185円で、その、プレーンが185円で、チョコレートとプラネは278円になります。美味しいです。美味しい。どれも美味しい。いや、ありがとうございました。感激しました。お店の方大丈夫ですか？大丈夫です。大丈夫ですか？はい、はい、大丈夫です。待ってくださって大丈夫です。なんか申し訳ございません。すいません、申し訳ないです。はい。で、また頑張ってくださいね、お店の方。ありがとうございます。ありがとうございました。ごちそうさまでした。どうもすいません、失礼します。どうも。ありがとうございました。はい。ということで、今日は東大阪の小坂です。近鉄奈良線の河内小坂、小坂の駅からそのまま真南へ下がっていただくと、はい、南の方へずっと下がってみてください。そうしますと10分ほど歩きますとお店の名前が、はい、菓子坊きぬたさんです。ひらがなできぬたです。はい、きぬたさん訪ねてみてください。そして何か記念のものを作ろうかなと思ったら、クッキーだとかいろいろ作ってくれはりますんで、はい、ぜひこちらの方も楽しみにしていただけたら。今日はこれ原田さん持って帰ってください。あ、もう一個おまけがあるんですか。何ですか。原田さんのために原田さんのクッキーの詰め合わせを。全部私。だから10枚作らないと、ね、200円だから。原田ぞない。ありがとうございます。ありがとうございます。すごいことになってます。さあ、得点参りましょう。はい。10点、10点、9点、29点。はい。いや、非常に美味しい。ね、なかなか面白い。面白い。はい。いろんな使い方できるので。わかりました。ぜひ、キヌータ、ひらがなでキヌータです。東大阪、小坂あたりの方、ぜひ訪ねてみてください。はい。ということで、皆さんからの。今日ご紹介してくださいました。富尾さんには、一時ですが、おやつですの、ステッカーをプレゼントいたします。ありがとうございました。皆さんからの情報もお待ちしております。おやつ娘は、四方かなさんでした。ありがとうございました。